どうも、思春期の子育てアドバイザーの道山圭です。本日は最強の子育て法は過保護という話をしていきます。はい、過保護の子育てというとね、結構賛否両論ね、来るテーマではあるんですけど、僕はこれはね、最強の子育て法だと思っているんですね。今日はその理由と、じゃあ実際なんで最強なのかっていうところをちょっと具体的にね、お話ししていきたいと思います。はい、で、そもそも過保護とは何かというと、子供の要求を聞きすぎること。これが僕の過保護の定義です。これ実は人によって結構考え方って違っているんですけど、僕はね、児童精神科医の佐々木雅美先生の、過保護の定義、これを僕は過保護の定義というふうに捉えています。佐々木先生の本とかをね、読んでいただくと、基本的にはこういうような、書き方で書かれています。どういうことか。子供が唐揚げ食べたいって言ったら作ってあげる、イオン行きたいと言ったら連れてってあげる、話聞いてほしいと言ったら聞いてあげる。こういった要求をたくさん聞いてあげてますよね。これが要するに過保護の子育てということです。で、もちろんこれはね、今の現代って忙しいので、なかなかね、実践って難しいと思うんですよ。唐揚げ作ってあげたくても仕事が忙しくてなかなか作れなかったり、イオン行きたいと言ったとしてもね、ちょうどなんか、予定があっていけないとか絶対あると思うんですよね。だからあくまでも、この過保護の子育てっていうのは、理想ではあるんだけど、なかなか現実的には難しいので、過保護を目指していく子育てっていうのが僕は最強だなっていうふうにまず考えています。で、これなんで最強なのかっていうと、子供がね、親のことを好きになって信頼できるようになるんですよね。ちょっとこれイメージしてみてください。自分の親がね、唐揚げお母さん食べたいと言ったら作ってくれて、イオン行きたいと言ったら連れてってくれて、話聞いてほしいと言ったら聞いてくれる。こんな親だったらどう思うかっていうと、まず親のこと好きになりますよね。でさらに、信頼できるようになりますよね。こんだけ自分のお願いを聞いてくれる親が自分のことを裏切るわけないって思うじゃないですか。絶対自分の親は自分のことを愛してくれてるから、こんなに聞いてくれてるんだって思うはずなんですよね。で、なので、親のことを信頼できるようになるということです。で、信頼できると二次的ないいところがたくさん起こります。これ何かっていうと、例えばじゃあ、学校でね、いじめとかいじりを友達から受けたとします。この時に信頼できる親がいたら、とりあえず相談しますよね。お母さん、今ちょっとこういうことがあって先生に相談した方がいいかなとかって相談できるじゃないですか。ってことは、できるだけ状況が悪化する前に改善ができるんですよ。とか、スマホのルール、これも子供と話し合って決めたとしますよね。でも嫌いな親だったらね、ちょっと守ろうと思わないかもしれないんですけど、好きな親だったら、守ろうと努力はしようと思いますよね。だから、守れる守れないは別として、スマホ依存とか、ゲーム依存になりにくいということです。あとはやってみたいことを挑戦できるようにもなります。これどういうことかっていうと、なんかね、例えば今サッカーをね、子供がやっていたとして、で、将来的にね、クラブチームにね、挑戦してみたいと思っているとします。ちょっとレベルを上げるためにね。その時にこういう親だったら、とりあえず話はしてみようって思いますよね。でもいつも自分のこと何にも聞いてくれないような親だったら、どうせ反対されるだろうなってやっぱ思うんですよ。そうなったら、そもそもこのやってみようって気持ちが出てこなくなりますよね。だから何にも挑戦できない子になってしまうんですよ。これは一つ問題ですよね。なので、こういう二次的ないいところがたくさんあるので、過保護の子育てはいいよっていうのが、まず、一つの考え方になります。で、ここでよくある勘違いがあります。これ何かっていうと、道山先生が言うように、過保護の子育てをやった結果、うちの子はもうわがまま放題になってしまいました、なんでダメなんでしょうかって相談とかたまに来るんですけど、これはですね、一つ大きな勘違いをしていて、もちろん要求はたくさん聞いてあげた方がいいんですが、聞いてはいけない要求っていうのもあるんですよ。例えばこれ、客観的に考えてみてください。唐揚げ食べたいと言って作ったら何か問題って起こりますかね。イオン行きたいと言って連れて行ってあげたら、これ問題って起こりますかね。話聞いてあげたら問題って起こりますかね。基本的にどれだけ聞いてあげても問題って別に起こらないですよね。でも子供がですよ、おい早く唐揚げ作れかすって言ってね、親に暴言を吐いたとします。で、この時にこれを聞いたらどうなるかっていうと、子供は暴言は吐いてもいいって思いますよね。だからこれは聞けば聞くほど子供はどんどん暴言を吐く子になっちゃうんですよ。だからこれは問題なんですよ。ってことは聞いてはいけないということです。だからこの要求を聞いてあげたら、子供は、問題になるかどうかっていうのをちゃんと見極めて聞いてあげることが大事です。もうちょっと分かりやすいのが、お母さん、ちょっと俺タバコ買ってきてほしいんだけどってね、未成年で言ったとします。これも問題ですよね。だって法律に違反するわけなので、これをね、やってたらいつか子供は逮捕される可能性があるからです。だから聞いていい、ダメな要求まで聞いてしまうと子供はやりたい放題になるので、これは注意してください。で、おせっかいは逆効果っていうのもあります。
これ何かっていうと、唐揚げ食べたいと子供がいてね、あ、いいよいいよと言って、まあ、でも唐揚げはね、肉で、野菜も食べさせたいから、今日はやっぱ唐揚げの、唐揚げやめてさつまいもの天ぷらに変えようと思って勝手に変えた場合どうなるかっていうと、子供はなんで唐揚げじゃなかったないのって言って多分反論することをすると思うんですよ。これは なんでかっていうと、要するに親が勝手に予想をしてこっちの方がいいはずだと思って、まあ、勝手にやってしまって、で子供が受け入れられないっていう状態だと思うんですけど、これをねおせっかいっていうふうに言います。でおせっかいはこれ要求聞いていることにはなりません、むしろ逆効果になっちゃうのでこれは注意してください、でこういったことを言うとね、道山先生そんなこと言ったら、じゃあうちの子はね毎日唐揚げばかりでもいいんですか、野菜が何も取れなくなるじゃないですかって思うかもしれないんですけど、ここがね親の力の見せどころなんですね、どうしたらこの子は大好きな唐揚げを食べつつ野菜が取れるかっていうのを考えるわけです。すると例えばですけど、じゃあ大根おろしとポン酢を用意しておいてですね、でそれを添えてあげるんです。これあくまでも一例ですよ。で子供に、あ、唐揚げ、いつもの唐揚げ作ってよと、あとちょっと今回お母さん気合を入れて、大根おろしソースも作ってみたんだと、これも結構ねあっさりしてて美味しいから、まあ、よかったら唐揚げにつけて食べてみてって一言だけ言います。別に食べなくても怒らないでください、もしかしたら食べるかもしれないですよね。でそこで食べたらこのまま大根が取れるようになるので、野菜がやっぱ取れるようになるんですよ、こんなような感じで、どうしたらこの子はこの子の要求も満たしつつこの子の、まあ、体とかにもプラスになるかっていうのを考えるのが、これが親の仕事なので、そこはね、ぜひできる範囲でですよ、できる範囲でやってあげるといいかなと思います。ということで今日は過保護の子育てについてねお話ししました。もうちょっと細かいねテクニックとかは思春期の子育て無料講座でもね詳しく解説しておりますので、もしまだ読まれてなかったら、動画の右上もしくは概要欄からこちらもチェックしていただければと思います。